新庄剛志さんです。よろしくお願いします。ありがとうございます。じゃあこちらの方から目線お願いします。CEO 覚えれない。宣伝部長でいいでしょ、もうタンパク質の消費者の皆様とのより密なコミュニケーションを図り、ブランド力を高めてまいりたい。もっと自由な発想で挑戦し続けるため、そのために就任していただく。選手たちはもう毎日球場に来たらすぐタンパク質を取って、ものすごくタンパク質って大事なものなんだなって見てても思いますね。野球のことも考えなあかんし、もう頭の中もうパニックですわ今。タンパク質をしっかり勉強して、はい、選手たちに教えたいし、うん、世界に広めていきたい。